どうしゃペンです。今回は、まあ、皆さんいい玉どうですか。どうな、あ、違う、こっちねえわ。どうなってますか。まあ、一応今引きますけど、俺今悪い方行ってるな。まあまだビスケット出てるからいいか。とりあえず線形が欲しい。ください。え、どこ、これか。はい、これ線形確定演出とかあるんですか。さすがにないか。で、音聞いてないからここでいいって言ってるの聞こえなかったんですよね。で、結構線形がね、で、あ、もうね、今んところ最悪の手を引いてますね、僕。これが一番怖かった。パワーいらんしな。でも線形はね、本当に今んところ、あ、すいません、線形のね、価値も今んところバラバラですからね。砲撃はマジ何枚あっても足りないですけど、パワーそんなにいらないし。あ、これバランスだ。バランスはまあそのキャラクターが多いっていうメリットがありますからね。ただこれリセットできないな。まあこれ一応言っときますが、これありますからね、リセットが。まあ自分の欲しいやつを設定しておいて、まあ砲撃とか、まあ、スピードもありか、砲撃スピードはおすすめですかね。まあバランスも結構ありですけど、パワーはそんなにっていう感じで、まあ自分の当たりっていうのを設定しておいて、それが出たらリセットするっていうのがいい気がしますけども、まあめんどくせえって方は別にリセットせずにやったら全部2枚ずつなんで、2枚価格3点のはね、ちょっとありがたいですけど、やっぱなんか偏ってる気がすんな。線形出てほしいな。で、そうそう、あと注意なんですけどね、僕もちょっとね、見逃してて、これゲリラと一緒で、期限ありましたね。ここに書いてあった。4月7日だから、まあコラボ終わってちょっと期間ありますけど、まあ使わずにやっていくとね、消えちゃうんで、この辺注意ですね。ということで、まあなんかつけますか。まあついでにね、ちょっと誰につければいいかっていうのを見ていきますけど、まあバランスはマジで多いからな。で、可能性は無限大ですけど、まあ、バランス型で使うキャラクターって言うとやっぱり高難易度向け、その属性倍率というか有利属性に対しての攻撃力が上がるんですけども、属性倍率が上がるごとにそれも比例して上がっていくんで、まあ、より近畿とかゴーゼ先生的キャラクターはメリットが大きいですね。だからその辺のやつにつけたいんですけど、誰がいいかな。あとはまあシンプルにキャラクターいっぱいいますからね。もう自分がよく使ってるキャラクターってのも十分ありだと思いますし、僕でもセレナールとかそうですもん。水属性のクエストだけじゃなくていろいろいきますけれども、まあとりあえずって感じでね。まあ一応ハートの回復って効果もありますし、そういうのもありだな。でもどうしよう。マーチも一応行くのはハマったんですけどね、なんかどうやらデスアークの方がいいみたいな、デスアークハーメルみたいなやつもいけるらしいんで、そんなに固執する必要ないかなっていう。キラー食らうし。で、あとそのもうここにないですけども、マナとか弁財天がそうなんですけども、バランス型じゃないですか。で、スライドすると砲撃型とかになるんですけども、戦型の人はそのまま残ってるんで、まあそういうキャラクターつけるのありですね。てか分岐重心化は結構戦型の人は僕は相当ありだと思いますね。余りがちな戦型の人のやつはそういうキャラクターにつけると、まあ、砲撃とかスピードを温存できますね。ただもういないからな。ウェスリーでもするか。これもうキラーなんで、完全にもう、まあ、非属性のクエストでしか使わないレベルですし、ウェスリー系、いや、はい。でもこっから持ってないんで図鑑で見ていきますけど、パワー型ですね。いや、少ねえなっていう。これ何体だ、数えられるレベルですからね。選択肢も狭い、かつちょっと効果も微妙なんで迷うとこなんですけども。で、なんか前々から言ってる通りね、減速率が若干下がるっていう隠し要素があるらしくて、まあ、それを考えみると結構そのワトソンアルファとか23国みたいな動き回るクエストで活躍できますし、あと誰がいいんだろう。あ、でもおにゃんこぽんいいですね。これこっちに使って、で、こっちがねスピード型ですから活かせますし、おにゃんこぽんは、あとまあディビジョン頑張りたい人向けでメルクリウス、ノクターン、まああれも結構減速低下とか攻撃が必要な場面ありますし、パワー型とは合ってますね。まあその辺とか、あとこの最初のね攻撃力上がるっていうのを活かしやすい武見和志、当該。で、スピードですね。まあここもパワーと比べると多いですけども、スピード難しいんですよね。まあ恩恵はでかい、壁に触れると加速なんでいい時はいいんですけども、たまにデメリットになるってことはありまして、例えば誰だろうな、まあ、ミカサとか。そうか、ミカサとかこれでめちゃくちゃ動いちゃって追撃入らずに倒しちゃうってこともありますし、あとはまあフォーメラとか、これ結構好きなんですけども、ただコンプレックスで使う場合はそこ超スピードマジ邪魔なんで動き回ってパネル踏んじゃうっていう。あとペルセウスとか、ペルセウスもまあこれ高難易度のバフをかけるときはいいんですけど、
普段使いするときにね、ちょっと動いちゃうんで時間ロスするっていう考えちゃうわけなんですけども、まあやっぱこれも高難易度ですからね。直殴り主体の高難易度クエストが主な用途だと思うんで、まあアナーキーはもちろんね、こことかもね分岐でこっち砲撃型で強い戦型揃ってますからね。まあお決まりのアズトース、未だにね直殴り火力はトップクラスですから価値ありますし、貫通は結構ね超スピありですね。壁にすぐ行けますし、コンプレックスとかね、ここはね高難易度寄りの運枠なんで、結構もう天内田の方はね友情コンボ強いキャラクターいっぱいいるんで、減速壁とか対応も広いんで今後もいけそうですからね。コンプは割と優先していいと思う。クガ SS がねちょっとミカサっぽいんですけど、まあこっちはねボスに飛んでいきますから絶対、最悪縦貫とかすればいいですし、ミカサよりかはつけていいかなと思いましたね。で弁財天とおにゃんこぽんは強いんですけども、まあこれで使うんだったらこっちはない方パワー型で使うとか、弁天はバランスですねで使った方がお得と言いますか、節約できるんじゃないかなと思います。まあ24国だとねサスケとかアテムは強いですけども、まあこの辺もまあ校内だからありか。まあスピードはさっき言ったデメリットがなければほとんどはもう恩恵が相当でかいですし感じやすいんで、まあその辺をしっかり考えて大事に使うべきですね。そして最後砲撃型、ここ問題だなマジ、もう全員つけたいもんなんなら。まあシンプルに強以上が詰まってるキャラクター、まあ物だけとかマナーもね全然現役ですし、待機だったら僕使ってますもんまだ。もうマルタ D47 最近すごいな。まあサクラも強いですしね、まあ、ニュートンもそうですし、これにつけるもよし、まあ爆発を持っている、誘発効果がある友情コンボを持っているジンさんとかね、これ爆発が強いですからね、そりゃ強いじゃんってそう考えたら。イシタラも最近輝いてるしな。いやむずい、ここマジ、まあ、シンプルに強いキャラもいますし、僕みたいな好きなキャラでいるとサラスバティとかね、この趣味の友情コンボのキャラクターもいっぱいいるんで、あとはこの反撃モードで火力を出すカメハメハアルファルビーとか、この辺もね好みだな、これ全員おすすめできるもん僕、まあ、その辺なんで言えることはマナとかアルセーヌみたいに、また分岐はこれ砲撃が助かるのもったいないです。はい、まあ、今の環境軽く見ていきましたけども、僕今何つけたんだろうな、まあ、こんな感じか。まあこの辺のねミカエルとかアリスはあのガチャで出てきたんでつけてないんですけども、いや特段後悔したキャラクターいないな。なんか後悔したキャラクターでもね見つけようと思ったんですけど、あれでもキングか、あれディバイ実は使ってないんですよね僕、フレンドの方使っちゃうっていう、全然厳選もしてないし、僕普通にミカサの方使ってますね。はい、ということでまあ先見の書はねまだまだつけるキャラクターってのはいっぱいいますし、まあ今言ったのはね大きい恩恵ですけども、別にちょっとでもね恩恵はありますから、つけたらゼロってのはいないですからね。もう最悪も迷ったらもう自分の好きなキャラクターでもいいと思います、結論。ただ本当に最大限活かしたいって方は今ちょっと喋ったキャラクターにつけることをお勧めします。ということで、頑張って飯玉でいっぱい先見の書を狙っていきましょう。で終わろうとしたんですけれども、ちょっとまた僕これ引き忘れそうだったんで、もう、ね、一回忘れてからね引き忘れが怖すぎてマックス行ってないんですけど、ちょっとまた引こうっていう、まあ一応ベル欲しかったけど、まあミラクルミンが出ると思うんでまたねこれ本当は引きます。狙いはまあこの限定2体どっちも持ってないですからね。いや新天使マジでそろそろありえるんだよな。新天使はサンダルフォメタとのいっぱいいるからの他3体持ってないっていうわけわかんない状況なんで、ここラミエル持っておくとちょっと気が楽。はい、モンタマって何年やってんだろうな、いまだに限定出たことないわ。アップル、はい、あトラベルベルなのあれ選べるべじゃなかった、あれトラベルベルだった、ほんと色塗りつぶして選べるべにしたい。よかったらコメントなんか皆さんの最近のいい玉の結果、挑戦系キャラクターおすすめ、モンタマの結果などなどどんどん書いてください。あとついでチャンネル登録もしていただけると、こんな感じで動画投稿頑張っていくんで、よかったらしていただけるとモチベーションつながりますんで、よろしくお願いします。高評価もぜひ、ちょっと腰痛いんで腰直すために高評価お願いします。では、ご視聴ありがとうございました。さい。